仮面ライダーカブトは平成仮面ライダーシリーズ第7作目であり、仮面ライダー生誕35周年記念番組。1999年、ある巨大隕石は地球に飛来し、日本渋谷に落下した。人間を殺し、擬態しながら繁殖する正体不明の宇宙生命体、ワーム。人間とワームの戦いが続く中、ある日、ゼクトの見習い隊員、鏡新は天道総司と出会い、天道は仮面ライダーカブトとなり戦うのであった。昆虫をモチーフとしたデザインの評価は高く、キャラの魅力および戦闘のギミックのかっこよさで仮面ライダーの世界をより楽しみましょう。俺は選ばれし男だからだ。変身。